第1回目となるこのタウンミーティングは、区長が公約に掲げた6つのテーマを地域の皆さんと意見交換し、今後の区政運営の参考とするために開かれました。今回はオンライン合わせて36人が参加しました。はじめに区長からミーティングのテーマである6つの項目について説明がありました。子ども真ん中江東区、クリーンで開かれた江東区政、作ろう街のデザイン、広げよう江東ブランディング、健康都市江東区、つながろう世代を超えてです。参加した皆さんは項目ごとに6つのグループに分かれ意見交換しました。木村区長もグループの中に入って生の声を受け取っていました。最後は各グループの代表が意見交換の内容をまとめて発表しました。それでは区民の皆さんの生の声を聞いてみましょう。よろしくお願いいたします。1グループは皆さん結構子どもが小さい保育園とか小学校中学校ぐらいの子が奥さんお持ちの参加者が多くいました。産後ケア事業に関して、意見が何個かありまして、具体的な利用の期間が、今多分4ヶ月ぐらい、産後4ヶ月ぐらいまでなんですけれども、実際は例えば早産したりとかそういうこともあるので6ヶ月とかもう少し期間の延長があると、活用しやすいなという意見が出ておりました。でまたやっぱり受け入れの施設が、あまり多くなくて、実際利用したいニーズもかなりあると思うのでなかなか見つけられなかったりとか受からないとか期間内に、利用できなかったっていうことがあるみたいなので受け入れの、施設も合わせて期間と合わせて少し拡充できるといいなと。すごく私の妻も受けてよかったサービスだったので、利用できるといいなという意見が出ております。で2つ目にファミリーサポート事業、これも経験者が多かった、ポイントになります。でこれはやっぱり手続きがやっぱりやや煩雑というか対面して書類を書いてあとは一定の期間で、サービスに柔軟性があまりなかなか難しいところだったという話なんかがちょっと出たところであります。産後ケアに関してはですね、江東区がまだまだできてないところはたくさんあるってことはよく助産師さんからも指摘されていて、で、要は運用についてももう期間もそうですし弾力性がない柔軟性がないっていうところは非常に杓子定規で役所っぽいっていうご意見はもうあちこちから言われていますので、そういったことも含めて考えてまいります。で保育園の申し込みもやっと今回ですねウェブでも申し込めるようになりまして、非常に煩雑な書類の手続きだとかっていうものはなくしていけるようにと思っています。クリーンに開かれた江東区政というところで、まず第一みんなで話が出たところとしては今回のタウンミーティングすごいいい取り組みだなという話がありまして、このような場を設けていただき、ありがとうございます。で、ただですね他にはちょっといろいろ意見が出まして、ちょっとそちらは、述べさせていただきます と、大きくですね、お金回りのところ、手続きのところ、あとは入札関連のところが、お話として出ています。今年から、花火が、区民の人も、有料になっていると。でここにちょっと一つ意見が出ています。区民がなぜそこを有料になってしまっているのか、そこのお金の取り方っていうのは、他にもいろいろあるんじゃないかなというところのお話が出ています。で加えて、これは入札のところにも関わるんですけれども、その花火大会の申し込みをするときに、受付先が渋谷区になっていると。おそらく渋谷区の、企業様にお願いしているというところだと思うので、ここはちょっとお金回りちゃんと、精査しておきたいなというところになっています。
高等花火、まあ、4年ぶりの開催ということでですね、で今まで砂町の連合町会が開催していたものを今回江東区が主催に なりました。で4年ぶりなので経験値が浅い中でとにかく事故を起こしちゃいけないっていう、まあ、そういった中でですね、ある程度有料席を設けて、まあ、無料席の方ももちろん応募でお願いしましたが、まあ、非常に、まあ、倍率も高かったという中で非常にその有料化に関してはご批判もたくさん ありました。で、まあ、5000円というのは他の花火大会とある程度、まあ、肩を並べた部分ですが、そこのところはまた宿題とさせていただきたい。で業者に、まあ、お願いしたのは、まあ、やっぱり区の職員が全てちょっとこれの関わることはなかなか、まあ、人員的に不足しているので、アウトソーシングしている部分はちょっとお許しいただきたいところではございます。ベースになるのはティアノサイルのような後と水のイメージの何か、ブランディングができないかというお話をベースに、であれば例えば江東区らしい水のスペースを使ってウッドデッキのあるようなスペースであれば、例えばここに書いてありましたような木材を使うようなものって江東区らしいものが活かしてできると思います。であるいはこの中でじゃあどんなイベントをやるかというときに、多文化共生という話が6番の中にありますが、江東区内に住んでいらっしゃる、まあ、例えば外国人の方、例えばインド人であれば、なんかカレーを使ったイベントをやるとか、でそれも例えばインドフェスティバルみたいにカレーの店がたくさん出まして行ったらいろんなカレー食べますよみたいなだけの話ではなくて、実際に例えばインドだったら北と南では料理の仕方とか文化も違いますから、そういった話も教えてもらったり、あるいはその作り方を教えてもらったり、実際に人と人が交流できるような、イベントっていうのが、江東区らしくできるといいんじゃないかと思います。それから川のつながりですね、日本橋とかでも川を船でつなげていくような、 なんか交通網とかがあるらしいんですけども、そういったことを例えばこのウッドデッキのあるようなスペースと、江東区内のいろんな川のスペースっていうものを、まあ、例えば船で つないでいくような交通網であったりとか、8号線とつながるとか、LRT とかの、その今新しく計画しているところと動線をつなげるようなイベントをしていくと、とても江東区らしい空間ができていく。でここを例えばまあ、その江東区の魅力をその川を船で巡っていくような、まあ企画ツアーのようなものをやったり、でそれがとても、魅力的でみんなが行きたいっていうものであれば、例えばさっき話にこの中に話になりましたふるさと納税というところのありましたけども、これ必ずしも物である必要はないと思いますので、例えばこと消費に向かわせるようにこの江東区らしいみんなが行きたくなるイベントを例えばふるさと納税でやる企画するとかということもできるんじゃないかと思いました。その川辺を生かしたまちづくりというのは今実は区の方でもですね、地域振興部だとか、まあ、スポーツ課の方だとか、いろんな課がですね、どういうふうにできるかっていうことを勉強会を2回ぐらいしておりまして、でヒアリングしてきた中で他の墨田区や中央区と比べて江東区の使い勝手があまりにも悪すぎると、例えばですね、夜間は江東区は使えないんですよ。でもそうすると夜景を楽しむっていうせっかくの川辺を生かしたですね、ができないとか、あるいは観光客の皆さんが例えば2週間前でないと予約受け付けないと、でも、ね、天気を見ながら申し込みたいところあるじゃないですか。水を生かしたまちづくりはですね、現在鋭意検討中でですね、あっと言われたものを作ってまいりたいと思うので、ぜひご期待いただきたいし、またたくさんそういったご意見が出ることが非常に励みになりますので、ありがたいと思いました。まずはその江東区の特色っていうのは何かっていうところを考えたときに、まずやっぱり水辺がある、でしかもそれ海と川と運河という3点セットがあるということだと思うんですね。でしかもそこにくっついてるのはポートとハーバー、これが両方あるっていうのは多分23区内で江東区だけなんだと思います。で基本的コンセプト2としては、ある資源を有機的に結びつけて少ない投資で大きく回収、これでまず考えてみました。でそういった考えた時に、まずその川辺をと水辺をどうやって使うか、でそこで考えたのは和船を作って、これ木ですね当然、で伝統技術を使って観光船もしくはエアB&Bの船版を作る、船をそのまあメインとして、江東区にある
他の観光資源と結びつけていく。船に乗って相撲部屋に行くでもいいし、ワインなりなりブルワリーなりで一杯飲んでというのもあるし、でそれを別に夜の観光船に仕立てていただいてもいいわけですね。ともかくもう今すでにあるものをその外の目も使ってつなげていく。で多分住んでる人だとわからないけれども、外の人から見ると魅力的なポイントってすごくいっぱいあると思うんです。ちょっとこれ例なんですけれども、うちの旦那実はアメリカ人なんですけれども、江東区に来た時にまず何をやったかって、マンホールの写真を撮りまくったんですね。で日本のマンホールってものすごいなんか芸が細かくって、蓋にみんな模様がくっついてるんですよ。でこれ多分世界どこ探しても東京っていうか日本ぐらいにしかないと、いわゆる御朱印状態になってしまったわけですね。だから何かそういう仕掛けも江東区内で作ってしまえば、インバウンドガンガン呼び込めるんじゃないかという気もします。以上です。この江東区のポテンシャルをしっかりと受け止めてありがとうございます。この和船ですね、実は深川の桜祭りとかで和船友の会っていうのがあって、そういったすでにやっていますし、まだまだ和船を生かしきれてないところがあるんですよ。でホテルに関しても実は天王洲のところに、それこそ船みたいなのを浮かべて、そこがカフェになっていたり今度ホテルにしたりしてますので、江東区だってできるはず。海があり川があり運河がありっていう周運を生かしていく、そういった街づくり、またマンホールの御朱印っていうのはなかなか面白い発想で、そういういろんなテーマごとにですね、ニッチな中で江東区の魅力っていうものをやっぱりまだまだ発信できていない部分があるので、ぜひ生かしていきたいと思いました。ありがとうございました。一つはコロナとか特にシニア世代っていうのは外に出る機会がなくなってしまったり、経済的にも最近物価とかでいろいろ活動するのが難しくなっているというようなお話があったりとか、あとは実際介護をご経験された方からは、介護の中で、自分一人でやる中で結構孤立したという話とか、あとは精神疾患を持って、引きこもっている方とか、そういうような方々っていうのがまだまだ区内にはたくさんいると。で、そういったその、社会からちょっと取り残されてしまったような方たちに対してどういうふうに何ができるかというところで、一つは社会参加を促すという意味で、地域に開かれたコミュニティっていう、コミュニケーションの場っていうのがあったらいいんじゃないか。で物価高の中、区内の施設も10月から値上がりしてしまうけれども、やっぱりその区民が気軽に集える場っていうのは維持してほしいとか、もう一つは、孤立しがちな人たちの社会参加っていうのと、あとそういう方たちを医療や福祉につなげるために何ができるか、何をしてほしいかっていうところで言うと、保健所とか、保健所医療機関福祉の連携による保健師さん、もしくは民生委員といったその町にある資源というものを使ったアウトリーチ、ご家庭に訪問して困った人がいないかとか、取り残される人がいない、安心、みんなが安全安心に暮らせる江東区っていうのを、実現していっていただきたいというようなお話がありました。その健康施策っていうのはもちろんそのがん検診を受けるとか介護予防体操をするとかっていう、それ以前に先ほどから皆さんがおっしゃっている居場所づくり、自分の足で歩いて、そして、行くところがあると、行く場所がなかったり行くことが億劫であったりすると、またそこで、引きこもったり、そして動かないとですね、骨折のリスクも高まります。そうすると寝たきりになるようなこともありますから、若い方々も含めてこういった健康支援というものをやってまいりたいと考えております。で、歩きやすい街づくりというのも私健康施策だと思ってて、足腰がたとえ弱くなっても先ほど話しておりますコミュニティバスなり足代わりになるいろんな新交通システムをご利用いただけるように考えております。そのためのですね、居場所づくりのために施設の値上げについては、何回かちょっと延期をしてきたところもありまして、今の物価高騰等も考えまして今少しまた延期できないか鋭意検討中でございます。
申し遅れましたけど、私、看取り士という仕事をしてます。で、東京23区で看取りステーションがあるのは区長江東区だけなんです。はい。で、今17区の看取り士とつながって、東京が安心して最後まで暮らせるっていう街づくりにしたいと思って活動してます。で、うちのグループは、私みたいな看取り士もいれば、子育て、本当に理学療法士さんやりながら教会を立ち上げてって活動している方や、深川アートパラとかそういう地域の活動をされている方が5人が集まりました。で、やっぱりその中で、出てきたのがみんなの家、本当に高齢者も子育てに悩むお母さんも、自閉症児を持ったお母さんも、不登校児を持った子どももお母さんも、もう障害を持った方も、誰でも行けるデイサービスのように介護認定を受けたご高齢者が使うところではなくて、その手前に行きたいとき、顔を見たいときにこうフラッと行けるような、例えば砂町にある多世代交流の里よっちゃん家のような、そこ行くと本当おばあちゃん家に帰ってきたみたいな、匂いと居場所がある。あれが多分江東区はもう空き家とかそういうのがたくさんあるはずだから、お一人暮らしの方をそこをサポートしながら、そこの施設お家を使わせていただくとか、もっともっとなんかできないかなって。でも江東区は下町人情、下町情緒、お醤油を貸せしたり、お砂糖を貸せば煮物が帰ってくる、子供がちょっと外で鍵っこ入れなければうちでご飯食べていきなよって言ってお風呂までもらって去ってば寝ちゃってるみたいな、雨が降れば洗濯物を入れといてくれるような、昔の江東区、私たちまだそれを経験している世代なので、100年の時代を生き生きとみんなが生きれるような江東区で、区長がそれやるって言ったら、もう本当みんなで全力で応援したいなって、今日初めて区長にお会いして感じました。ありがとうございます。まあ、子ども真ん中でありながらみんなに優しい、もっと良くなる江東区だと思っております。みんながど真ん中です。一人も外れることのない、そんな社会でありたいと思いますし、高齢者の皆さんが生き生きと暮らしていくためにも、やっぱり子育て世代が暮らしやすいと思ってくれて、現役世代が今やっぱり年金を支えてくれていますので、これからのこの街づくりを進めていきたいと思います。で、砂町のよっちゃん家っていうのは皆さんご存知でしょうか。そういった多世代が居場所があるところで、それをどんどん広げていきたいと思います。これからはこれだけもう人口が減っていくんだから、いやいやもうここだけっていうのではなくって、みんなで緩くつながり合う、そんな社会が求められているのであって、まさにそれがこれからの江東区にとって必要な視点ではないかと思います。ありがとうございました。またオンラインで参加した皆さんのご意見はご覧の通りです。子どもを遊ばせながら親が学べる施設、子育てクーポンはそれぞれの家庭のニーズに合った支援を、アウトリーチ型の子育て支援も一人一人違う対応を、パパママ向けの性教育が学べる教室、子育て教育支援については所得制限のあるものを一律してほしいという意見がありました。区長がこれからされることに一緒にチームに入れていただいて、江東区がより良いみんなが安心して住める区にしたいっていう、そこの区長の思いに何か本当に一助でもお役に立てることがあったら、一緒に活動させていただきたいなって。区長から直接、そういうどういう取り組みをしているのかっていうところをお話をお伺いすると、こういうところに力を入れているのかなとか、こういうふうに、変えようとしているのかなというところが、感触として持つことができたので、その点すごい良かったなというふうに思っています。すごく木村区長さんにも期待したいですし、私たちもできることはやっていけたらいいかなと思いました。ありがとうございました。こうやってね、なんか区民の意見をこう気軽にこう取り入れる、そういうなんか雰囲気があるっていうだけでもすごくいいと思うので、これからもそういう風にオープンでこうインタラクティブなね、そんな感じの江東区にしていっていただけたらいいなっていう風に思います。
民の皆さんのさまざまな考えや思いが意見交換され、今後の江東区の未来を形作ります。9時、正午、3時、7時、役立つ情報放送中。見てねとことみちゃんも言っています。